オロチマル、なぜお前がここに。勘違いしないでちょうだい。助けに来たんじゃないわ。ただ邪魔はしない。そこでおとなしくしていなさい。伝説の3人オロチマルといえども、わしの計画は邪魔させん。ライトン天神だ。これで印は結べまい。やったのか。わしを傷つけても無駄だ。わしを侮るなよ、オロチマル。あれが社長の正体。しぶといわね。真珠の実を食えばわしは永遠の命を手に入れる。あなたを殺したのね。ミヤサ、それがどうしたのだ。見ろ、真珠の実はもう実る。何。これは真珠とは似ても似つかぬまがいものよ。まがいものだと。哀れなものね。